さあ、雨の会計、雨雲の会計、心の底から叫んでおります。2020明治安田生命 J1 リーグ第30節フィットネスジムベース1スポンサードゲーム、サンフレッチェ広島対北海道コンサドーレ札幌戦、サンフレッチェホームスタジアムでありますエディオンスタジアムにようこそお越しくださいました。あいにくの雨模様となっておりますけれども、この後雨雲晴れていきます。その雨雲読解系の気持ちを素敵な演奏で、読解系やっていただきたいなというふうに思いますけれども、ここからの時間は広島県警察音楽隊の皆様の素敵な演奏を届けていただきましょう。簡単にご紹介させていただきます。広島県、警察音楽隊は昭和25年に県民の皆様と警察を結ぶ音の架け橋として発足し、河野重盛学長のもと目指せ日本一安全安心な広島県の実現を目指し、県内各地で幅広い演奏活動を行っております。さて今回なんですけれども、あいにくの天候ということでございまして、通常のバージョンとはちょっと異なる編成で、金管そして木管楽器の特別アンサンブルの、音色を届けていたことになるということでございます。隊員一同心を込めて演奏いたしますので、最後までお楽しみくださいというメッセージもいただいておりますが、それではここから先はもう全てをお任せしたいと思います。続いてのにぎわいステージ、広島県警察音楽隊の皆さんです。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。広島県警察音楽隊です。今日はあいにくの雨の中なのですが、先ほど総合司会の方も言われたようにこの雨を吹き飛ばす勢いで演奏したいと思いますので、皆さんどうぞ最後までお楽しみください。1曲目に演奏しました曲は
サンフレッチェでおなじみの応援歌アンセムでした。皆さんよくご存知の曲だったと思います。ここからは少しの間ですが、普段吹奏楽では後ろの方に座っている金管楽器で編成された金管アンサンブルをお楽しみいただこうと思います。次に演奏します曲は I Can't Turn You Loose というアップテンポで疾走感のある曲です。実はタイトルの通り、日本語でお前を離さないという情熱的な曲なんです。耳なじみのあるフレーズが何度も登場する聴いていて楽しい曲となっておりますので、ぜひ皆さん一緒に盛り上がってまいりましょう。それではお聴きください。 I Can't Turn You Loose です。いただきました。続いての曲は皆さんこれまたよくご存知の犬のおまわりさんという曲をですね、本日は広島県警察のおまわりさんが一生懸命演奏したいと思います。少し準備の方にお時間がかかっておりますが、もう少々お待ちください。
はい、金管という楽器の、厚みのある音色でいつもとはちょっと違った犬のおまわりさんを楽しんでいただけたかなと思います。それでは次の曲が金管のアンサンブルの最後の曲となります。最後の曲は今アニメや映画で大人気の「鬼滅の刃」のテーマ曲から「紅蓮華」を演奏したいと思います。今回の「鬼滅の刃」にはですね、金管楽器とはまた違った木管楽器のサックスという楽器も加わっておしゃれなアレンジとなっておりますので、いつもとは少し違う紅蓮華をお楽しみください。こちらの曲の最後には木管楽器の、サックスのあちらのサックスのアンサンブルもございますので、そちらの方もどうぞお楽しみください。それでは紅蓮華です。
れではこれで、金管のアンサンブルを終わりにして、こちらのサックスの方にアンサンブルを引き継ごうと思います。よろしいでしょうか。はい、準備がありますので、もうしばらくお待ちください。